ヒュンダイ自動車が米国ジョージア州の工場でアップルカーを生産するための準備作業に乗り出したとみられる。韓国の KIA 自動車は、アップルカー組み立ての計画の一環として、協力会社と接触していると、米経済専門ウォールストリートジャーナルが5日消息筋を引用し、報道した。この問題に精通している消息筋は WSJ に、ヒュンダイ自動車とアップル間で、今回の提案の投資額は、数十億ドルになると見られると明らかにした。消息筋は、両社の取引はまだ終わっていないと強調しながらも、ヒュンダイがアップルに言及した投資額は30億ドル以上と確認した。ヒュンダイ自動車は、子会社である KIA 自動車のジョージア工場でアップルカー生産が早ければ2024年に開始すると消息筋は予想した。同時に、ジョージア州で初年に生産されるアップルカーは、最大10万台に達することができるとも予想した。アップルが自動車市場への進出目標で、メーカーに接触したのは今回が初めてではないと WSJ は指摘した。WSJ によると、昨年末アップルは自動車メーカーとの接触を始めた。日本経済新聞は4日のある業界幹部の発言を引用し、アップルが日本企業を含めて、少なくとも6つの自動車メーカーとアップルカーの生産を打診中だと報道した。しかし、日本経済新聞は、具体的な日本の自動車企業なを確認できなかった。現在、米国メディアでは、ヒュンダイ KIA 自動車とアップル間の交渉が進行中という報道が多く出ている。3日 CNBC 経済放送は多数の消息筋を引用し、アップルとヒュンダイ KIA 車がアップルカー生産のための交渉最終段階に入ったと報じた。モルガン・スタンレーのアナリストは、アップルカーがアップルの財務状況に及ぼす潜在的影響力は莫大であるとし、アップルは常にある市場に参入すると、その市場自体の大きさを育てると述べた。しかしアップルは、サプライヤーを一箇所に限定するため、従来の自動車メーカーとの競争でトップに立つかどうかは未知数だ。ゼネラルモーターズは2023年までに電気自立走行車に270億ドルを投資すると発表した。2025年までに全世界で30種類余りの電気自動車を発売し、米国と中国で年間100万台を販売する計画だ。また、アップルは、独自のテレビを開発、生産を計画したが、デジタルコンテンツ開発に展開したこともあると WSJ は指摘した。